フィギュアスケート全日本選手権の上位選手らによるエキシビションメダリスト、オン、アイスが27日、埼玉スーパーアリーナで行われ、アイスダンスで4連覇を達成し22年北京五輪代表に決まった小松原美里、小松マラソン、倉敷 FSC、海が、生まれくる子供たちのためにお待った。美里は私たちは、ここに来るまでにたくさんの壁を乗り越えなければいけなかった。誰一人、私たちを助けてくださった方々、欠けていてはここにたどり着けていなかったと話していた。